ここまでパロディ風のテレビ番組ご覧いただきどうもありがとうございました。改めてですね、生まれてきてよかったということと、音楽と出会えて本当に幸せだなというふうに思っております。静岡と八王子2つの拠点に育てていただいたことを本当に感謝しています。私にとって音楽とは人生そのものです。ありがとうございました。